はい、今回プールへ行こうとしてて、まあ途中でこんなものも見つけましたカブトムシですね。はい、かわいいですね。ちょうど中止だったもんですぐ帰ってきました。飛ばない飛ばない飛ばない。すげえな。うわ屋上まで行きやがったこいつ。屋上じゃねえだろ。うわねむしろ地面に落ちてる。でこの子はカイザ君にね譲りますね。いいよね。かわいいな。かわいいな。地面にお金。この子はもうほんとプールの近くの塀に引っかかってましたはい。でこの子気づいたんですけど、ここを押し上げると下ろすんですよ。あ、そうなの？はい。で興奮させるとこうなる。でさ、筋肉ってなんかお尻の方をグッと押すとさ、ニューって伸びるんですよ。そう興奮するってどうしたらいいんだよ。で酔いがついたのはなんかそれこうなると SD カード使って容量がやばいって容量逆に嫌だなのでこれ32が入ってる。すごっ。かわいいな。かぶった。かぶった。もうほんとね、音、塀の上に俺が立ってたんだね。下見たら。あ、なんこれ、思ったかっても撮ってみたから、本物だったっていう。本物、モノ本。あ、どうした？あ、来た。気のせいか。ね、ほんとびっくりして、もう、ちょっと騒ぎましたよね、確か。何これ何みたいな。いいから。ね。まあ、いろいろ。まあね。そうそう、延期中止やっぱり。なので、明日だって。あ、お休みだ。2人で行くのもちょっとなんか寂しいからなって。それで、もう、どうしようかなって話ですよ。よしって。いいかな？ちょっと待って。どうやったかなんかいたら嬉しかったね。ね、すごいからな。繁殖者指。子供たちが。いまいちたくさん幼虫飼ってたんだよ。まだ成虫になんない。多分今にまだ幼虫だから。さらにもなんない。多分。でも中で多分死ぬやつもいると思う。ほら、そりゃそうだ。でも、数多くあると中にめちゃめちゃ死ぬやつがいるんだよな、絶対。でも俺、ここら辺の頭の部分のシルエットが好き。あと、ここのちょっとなんか歪んでる感が。ワオ、いけるな。乗りなって。よく見てみ、この子。ここら辺とかさ、艶消しになってるじゃん。あとどれぐらいちゃったの？もうちょっと説明してからね。で、まあ、さすが天然で、この角も立派で。でもちょっと小柄なんだよね。売ってるやつよりもちょっと小柄なんだよね。大量に入ってるんだよね。カメラ。あるある。コメの顔ね、こういうのがね、ビジョンが入ってるんだよ。カブトムシとクワガタと分けて。ビジョンがバーって側面にもついてて。でも、アピタとかさ、なんかでかい、さ、なんか、穴のやつにさ、何人か入っててさ、その中からやるとして。近くのさ、カメラって言ってるの？今売ってないと思うよ。夏場なの。でも、ビジョンって言うね。ビジョンにはね、コメにはね、高価格するから、それが高かった気がするよ。あ、虫？虫。あ、なんだ、ビジョンまで売ってない。でしょ？なんか、ね、そう、カブトムシはね、ゼリーとか入ってたりして。そう。ねそれをよく見てみると、ここがさ、折れてたりするんだよね、たまに。ね、ここら辺がなんか変な形になってたりとかするんだよ。喧嘩もよくするもんね、中で。特に俺はちっちゃい子で振るんだよね、あるよね、それは一匹販売じゃない？何匹もいるやつよ。何匹もカブトムシのオスまとめて、それ販売されてる時に、なんかめっちゃうじゃうじゃいて、こういうのが常に喧嘩してるっていう。よく見かけるんでね。まあ、このカブトムシは、タイガーさんに譲って、で、この映像は、まあ、長野のSKとマフィアさんに、まあ、提供します。マフィア